恵比寿じゃん。でいただきますかね。よっ。おおおではいただきます。うまい。うまいですね。はじめこれいいのいただきます。あとうまい。すごいうまい。ビールとウインナー欠かせませんね。これはいい。ビールと進む。うまい。うまいっすね。うまい。下ちょっと焦げたっていう、硬くなってきたって、焼けたっていう。それであれですね。ホタテさん、半分に切りました。うまい。うまい。肉厚で甘い。めちゃくちゃうまいですね。もう一個ホタテさん。甘い。うまい。ホタテうまい。最高。牛肉さん焼けてきたかな。まだね、ほんのり周りしか焼けております。端っこ前にね、これだな。これがこうか。じゃあ、やっぱりね、端も大きく見えてもね、焼いてる間にちっちゃくなってきますよね。若干ね。で、その隣で、あれですね、私、赤。あ、そうそうで。私はもう塩です。うまい。炭火の方が今絶好調気味になってるからね。絶好調気味になり始めた。はい、塩。よ。うまい。ホタテ。いや、いいっすね。焼きながら飲めるのね。ほぐ。うまい。うまい。ビーズ。
れちょっと切ってみますかね。こんな早く中まで火通らないと思いますけど、赤い。ね、ちょっと切ってみて。いい感じじゃないですか、これ。で、ちょっとこの厚めのところをスライスしていく。なんかまだプニプニですね。よいしょ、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 よいしょ。うわ、いい感じじゃないですか、これ。出来頃もしかして。出来頃じゃないですか。よいしょ。いい感じですね。どうですか。ほらほらほら、周りがほんのり、じゃなかった、中がほんのり、周りがこう焼けてる感じ、最高じゃないですか。うまそう。食べちゃいますよ。いただきます。うまい。このぐらいベストかもしれない。うまい。まあ端なんで、端ってことはあれですよね。こうやって焼けてる部分があるんで、多分中はもうちょっと赤いと思いますね。牛肉立っとる。うまい。忘れるところでした。ちょっと下ですね。端の方だとあんまり焼けてないですね。牛さんいいじゃないですか。もう焼けました。もうあとそうですね。ちょっと焼いたら、私さんなんかこれね、一個一個やればとね、全部いっぺんに始めちゃったんで。よいしょ。よいしょ。赤い。うまい。これ牛さんあれですね。もうちょっと焼いたらおしまいにしますかね。やべ、熱い。ここが熱い。これもください。そうか。はい、ホタテ。ホタテさんね、甘くて美味しいですよ。これね、肉厚で、これ半分に切ったんですよ。相当厚いです。この半分の切り口が、2センチ近い。飲み食いしてる時ってつい忘れちゃう時ないですかね。忘れるってわけじゃないですけど、思い出すのがちょっと遅れる。忘れてんじゃねえかって。
いい具合じゃないですか、これとってもいい具合じゃないですか。これもうこういうよくせちゃいますね。鶏肉さんちょっと焦げ始めました。鶏肉さん、あ、鶏じゃねえ、豚だ。あっち串がち。焼けてほしいのは根元っすよね。根元の方がちょっと焼きが足んないっすよね。これなんかあれじゃないですか、串あち。いい感じじゃないですかこれね。まだこっちあれですけど、もうちょいですね。牛肉の行方はいかに。ちょっと待ってね。美味しいホタテ食べちゃいますけどね。私のこの甘さを味わいながらエビスビールがまずいやー、うまいっすね。うまい。ホタテを片付けちゃいます。どうですか、ほらこれね、横に切ったんですよ。縦切りして、この親指とね、結構分厚いです。うまい。でエビスビール、少なくなってきたぞ、エビスビール。串もいい感じになってきましたね。もうちょいですね。こういう感じかな。あなたはね、串がね、これもいい感じですね。いい感じ。あなたも一回ここに乗せよう。よいしょ。広げないとね。お刺身終わり。ということで、さっきの牛さんですね。牛さん。よいしょ。こうやって牛肉切ってみますか。ちゃんちゃんちゃん。よきねえなこれ、100均のナイフ。おお、いい感じじゃないですか。こんな感じですよ、こんな感じ。どうですか。近い。ただもこういう感じに焼けとり。いいね。こんな感じですね。こんな感じ。焼くとき、あれだね、食うときさらっとあれですね、炙ればいいですね。よいしょ。でもね、これ切れねえな、このナイフ。100均のナイフ。よいしょ。って言ってる間に、こっちもうまそう。どうですか。串。いや、いいっすね、これね。持つときにね、網掴んじゃうからね。いや、これうまそうだ。牛さんですね。牛さんちょっとでかいんで、半分にします。あれ切りずりなせなくて。ということで、ですね。まな板登場。いいっすね、家にいるとね。ちょっとまな板で切っちゃいます。よいしょ。いい感じだ。よいしょ。
見えてんのかなってね。全然見えてないですね。よいしょ。よいしょ。よいしょ。おお、血が滴っとる。よいしょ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 。やべ。おお、いい感じじゃないですか。おお、いい感じですね。はい、牛ロースト焼きました。これに半分に切ったやつね。これ1枚ね。結構厚めに切りました。あれですね。まだ中が真っ赤っかだと思うでしょ。まあこういうの好きな人もいると思いますけど、もうちょいやですね。自分的には。やべやべ。これいいんじゃないの？いいんじゃないの？焦げてるよ。ちょっとあれですね。焦げてきたので。ダメじゃん、網おろしたら。ということであれですね。箸じゃなくてこれか。これ赤いのを軽く炙って食べたいと思います。以上ね。で、お塩。はい。そして軽くすればね、ほらすぐ火通っちゃう。軽くほんのりぐらいがいいですね。いやー、この雰囲気最高ですね。これね、何の明かりか分かります？光。多分シャーって聞こえてると思うんですけど、実はですね、ランタンです。はい、ランタンの明かりを使っております。まあ家の中でもね、いろんな道具使ってね、遊ぶという。あ、これいいな。あ、これもいいな。これもいいな。軽くだけどあっという間に火が通っちゃうんじゃないかな。よし、OK。ということで、いただきます。うまい。ちょうどいい。これね、丸くで、炭をねじゃなくて、炭でね、牛肉をこうね、丸くね、周りをね、こう焼いて、で切って、ポンと軽く乗せると、ちょうどいい具合に焼けますね。うまい。エビスビールいただきます。全然登場しないって、この家の中なんてね、高い位置とかね、いろんな位置、キッチンだけどやるとね、いろんなものが見えてしまいますなのでこの位置ですね。はい、飲みました。ごちそうさまです。はい、あ、うまい。ということで、じゃん。はい、2本目ですね。2本目はダブルレモンキューパー、はいですね。いきます。これか。いや、いいっすね、この子ね。飲んでるところもお見せしたい。で、近づいて見えてたかな、これ。いきます。熱いよ、顔が。あ、うまい。これもこれでうまいですね。
私いただきます。これ塩かけたよね。いただきます。うん、あ、うまい、うまい。ネギはね、うまい具合に焼けてる。こう軽くね焦げた感じで、軽く焦げた感じ。そうするとね、中のネギの芯の部分、とてもね柔らかくジューシーで、ネギっていう味が出てきます。はい。うまい。暑いな、近づくと。いただきます。うまい。ネギがうまい。いや、豚もうまいけど、ネギもうまい。これね、カメラでさ撮ってるじゃないですか。で、音とか声とか出てない時、臨場感じゃないじゃないですか。だから私が食べてる時は食ってる感覚で音を出すように食べてるんですけど、まあ音を出しすぎるとはしたないと思うかもしれないけどね、今みたいな状況で何もないとなんかね、食ってるんだろうなと思うんですけどね、わざと食っちゃうまいとかね、食っちゃとかね、うまい。で、わざとほらペチャーみたいなこうみたいな音を出すようにしてるんですけど、逆にはしたないかもしれないけど、臨場感があるんじゃないでしょうか。いただき。うまい。うまい。鼻水出てきた。温かいせいですかね。鼻かみます。いや、うまい。理由。少しほんのり軽いじゃった赤いですね。プルプルしてます。うまい。うまい。これなんだろうね。ストロングゼロ。ストロングゼロって書いてありますね。ダブルレモン。9% ですね。確かにね。これエビスビールか、ビール飲んだ後にこういうのを飲むとやっぱりあれですよね、ビールで飲んでる酔いの感覚じゃなく、これを飲み始めると少しこう上に上がった感じで少し酔いがクラッとくるみたいな。9%ですね。うまい。いやー、飲み食いにね夢中でね、まだ一服してませんでした。ちょっと初めての一服。ちょっと見えるようにかがめて。
いいっすね、この炭ね。これ結構持ちますね。ね、これ4つ入れたんですけどね。これあれですね、こう自作のスチームクッカーなんですよ、実は。これ穴とかいっぱい開いてるんじゃないですか、ね、これで何でもできます。はい、これにね、こう爪引っ掛けて、 L 字の爪引っ掛けてのこう鍋とか置けるようにもしてあるんですよね。そうすると固形燃料とかアルコールストーブ入れても鍋を置いて使えます。そしてこの大きな穴、この大きな穴はですね、ガスバーナーのホースを出すところです。でこれ中にガスバーナー入ります。そうするとガスバーナー入れての鍋を持ってる。そうするとですね、風、割と強い風でもね、全然へこたれはね、普通に煮たり焼いたりできます。それはあれですね、関宿のランチの時は結構強風だったんですよ。その時使ってましたけど、全然関係ないですね。ほんといろんなことにね、使えるようにしました。で今は炭じゃないですか。これ炭も使える。そしてね、何が一番いいか、こう熱いものを移動する時、これ取っ手がついてる。とっても便利。はい、座布団1枚ちょうだい。取っ手がついてるのは結構便利ですね。何かとこの上でもどこでも移動できるんで。でこの炭なんかもそうですよね。今家の中ですけど、これキャンプ場とか外だったらね、こうやってね持ち運びできますからね、割と便利。これで結構いろんなことをやってますね。多分ね、これよく知ってる方もいると思うし、多分説明してくださいみたいな感じで何回か説明したと思います。びっくりした。今びっくりした。さっき置いた網普通に持ったんですよ。そしたら意識の中でね、これ網熱いって意識があって使ってすぐ離しました。だけど冷えてました。これね、こうやってほら、ここに爪があるんですよ。爪が、その爪をね使うと上に何でも乗せられるようになりますね。今のこれでもいいんですけどね。でもこの場合だと上の位置なんで、そのまま風が当たって入り込みますね。で火もこう上がってきても、熱が上がってきても全部風に持っていかれちゃいますね。よいしょ。なのでですね、こういう爪ですね。これ普通にこう L 字の金具で売ってたやつですね。この L 字の金具を背中を曲げたわけです。それだけですね。これをこうつけるわけです。こうつけるわけです。つけるわけです。でこれによってですね、鍋がこう置ける。鍋が置ける。これね、熱効率がとてもいいんですよ、実は。それはですね、あっちいぞこれ。それはですね、L 字がこう沈んでるじゃないですか。で沈んでるってことは鍋が沈むってことは空いてる隙間から熱が出てくるってことなのでですね、鍋に当たった熱が鍋を沿って上に出てくるわけですね。で風が吹いてても鍋に沿って出てきたところから熱が持ってかれますけど、風にね、その鍋に沿ってる部分が多い。なので熱の効率いいです。はい、そうですね。ほら、
それにこうなってるんで、これでアルコールストーブ、固形燃料、ガスストーブ使ってもほとんど株の影響を受けません。はい。ということですね。やべえぞ。今度はこれもう熱くなってるぞ。よいしょ。よいしょ。よいしょ。ですね、少し回ってきました。クリクリクリってね。炭一つね、持ちますね、たと4つなのに。これでですね、これね、お肉、あ、うまい。軽く温めます。飲んでるシーンが欲しい、かもしれないけどですね、カメラをこれ以上上げることはできませんので、しゃがみます。どうですか、これ見えてるかな、見えてる、飲みます。うまい。でこれ軽く温めて豚串ですね、いただきます。あけ軽くだけどすぐ熱くなってる。まあネギのね、ちょうどジューシー加減がいい。ネギ焼きすぎず、周りは焦げてるけど、中の芯の部分ほんのりあったかく柔らかい、このネギの甘さっていうかね、うまい。ネギ焼き最高。うまいねこれ。最高。今日はですね、一眼レフ使おうと思ったんだけど、こうやってるとね、一眼レフ持っちゃうとね、おかしい映像になっちゃうんですよ。使えるところが少なくなっちゃうので、一眼レフ目の前にあるけど使わずに、アクションカメラのみですね。ライブ放送やろうとしたんだけど、今日台風の日、電波不安定ですと、接続不良って出て、一瞬つながって切れちゃうんですよね。でもそれ繰り返すとね、この一瞬だけの動画が数十秒とか十数秒 いくつでも上がっちゃうわけですよ。それ困るんで、ライブ放送やめました。うまいっすね。うまっ。うまい。すぐ温まるからね。でまた柔らかいんです。これプニプニしてるんです。なんかほんのりにしました。いただきます。
あっち。うん、うまい。これね、網大きめのいいっすよ。大きめの網ね。こうやって真ん中で焼いて焼けすぎちゃうかなとか焼けたかなと思ったら、こう端に乗せられます。端に乗せられます。うん。ストロングゼロ。うまそうでしょ。お周りだけほんのりこう焼いといてもね、このまま、もうね、ミディアム、もろミディアムで好きな人もいるだろうけど、もうちょっとかなと思ったらこう周り焼いとくと早いですからね。ついこうやって焼くときね。そうですね。どのぐらい、これあれですよね、軽く周り焼いといて、で食う時にこう乗せたわけですよね。熱いよ。多分電池切れじゃないでしょ。